東部カンウォン島から短距離弾道ミサイル、ミサイルとみられる3発を発射したのに続いて、今ね、その3日後には、朝鮮米韓合同軍事演習への対抗措置として、ね、首都平壌の郊外から新型の中距離弾道ミサイル、火星17型1発を発射し、北海道の上空を通過して、西表岬の東の太平洋上に落下させました。こちらに落ちるかもしれないということで、6回目の核実験を強行し、叩き起こされました。ICBM 大陸間弾道ミサイルに搭載する水爆の実験に成功したと発表しました。もうちょっと早くなんないかな。それに先立ち、北朝鮮は、サイレンが鳴ってから、今年7月に2回弾道ミサイルを発射し、ICBM 大陸間弾道ミサイルの火星14型の発射実験に成功したと発表しました。様子を伺えないですね。火星14型についてアメリカ政府の当局者は NHK の取材に対し、アメリカ本土の大部分に届く能力を持つ可能性があるという見解を明らかにしたほか、もうそんぐらい発射されたぐらいでもう感知して通報してもらいたいね。専門家の分析として、射程が最大で1万3000キロ達する可能性があるという言い方を示しました。状況だと思うんだけども、韓国の通信社連合ニュースの情報を繰り返します。高さがありますでしょ。先ほど北朝鮮が首都平壌付近から東の方向へミサイルを発射したと伝え、ね、韓国軍が詳しい情報の収集を急いでいます。課題はね、韓国の通信社連合ニュースは先ほど北朝鮮が首都平壌付近から東の方向へミサイルを発射したと伝え、私が後を継いでおります。詳しい情報の収集をね、じいさんが防衛庁技術研究所の所長やってます。東部カンウォン道から短距離弾道ミサイルとみられる3発を発射したのについて、3分後にも、ね、伝えられるように現在の秘書官邸河野外務大臣の姿が見えました。ハイテクのレーダーをね、僕も映像機、衛星通信の設計もやってましたけど、現在の秘書官邸の様子中継でお伝えしてしまいました。すみません。ちゃんと感知できるように伝えて、韓国の通信社連合ニュースは先ほど北朝鮮が首都平壌付近から東の方向へミサイルを発射したと伝え、韓国軍が詳しい情報の収集を急いでいます。9分でも来ちゃうからね、ちょっと遅いです。北朝鮮が先月26日東部カンウォン島から短距離弾道ミサイルとみられる3発を発射したのについて、その3日後には米韓合同軍事演習への対抗措置として、首都平壌の郊外から、新型の中距離弾道ミサイル、火星17型1発を発射し、北海道の上空を通過して、方向分かんなかったから、すぐに方向を教えてくれなくちゃ。ね。また、今月3日、6回目の核実験を強行し、ICBM、大陸間弾道ミサイルに搭載する水爆の実験に成功したと発表していました。そんなのじゃ全然意味ないでしょう。それに先立ち、北朝鮮は今年7月に2回、弾道ミサイルを発射し、ICBM、大陸間弾道ミサイルの火星